ごめんなさい、遅れちゃった。切っちゃった。おかしい？本当？よかった。前から決めてたの。私の思いが届いたらこの髪を切ろうって。変？うん、でもほら、私たち幼なじみでしょ。これまでずっと幼なじみっていう関係で過ごしてきたよね。それにこれから通う大学も一緒。なんだかこのままじゃ今までと何も変わらないんじゃないかって。だから今までとは違う自分になりたかったの。ただの幼なじみだった頃の私のままじゃいたくない。もしかして髪長い方が好き？もう真剣に聞いてるのに。それならいいけど、でも長い方が好きならそう言ってほしいの。そしたらもう一度伸ばすから。だってあなたに嫌われたくないのに。え？ありがとう。でも不安で。うん、私今すごく幸せよ。でもその幸せが壊れたらって思うとすごく怖い。ねえ、私のこと好き？それじゃダメ。ちゃんと言ってよ。もう一回。お願い、もう一回。よかった、あなたでよかった。本当によかった。